ね、全然違うキャラクターの次。はい、はい、あのパチリさんですよ。はい、元整備士から変身あなたのお金を守るファイナンシャルコンシェルジュ福島でございます。はい、よろしくお願いいたします。今日もまた達筆でありがとうございます。いいの持ってきてくれたね。さっき書きました。あ、そうなの、はい、すごい。で、今日ですね、うん、まあこの先月末ぐらいからですか、うん、ヨーロッパがとかいろんなことになってるので、うん、いや結構大変よね。なんかいっぱいネタあったんですよ、うん、あそこじゃないんだねそこあの本置いといてですね、昨日実は体験させていただいたことなんですけども、うん、超一流に学ぶ考え方ということで、うん、お伝えしようかなと。というのもですね、私が、かなり尊敬させていただいておりますこの年収1億円志向という本を書いてらっしゃる江上治さんという方と、うん、元 WBA 世界フライ級王者、うん、で現東京都稲城市の市議の方なんですけど、はい、その方がちょうど一緒に、トークショーをやるということでちょっとお呼びいただいて、うん、昨日ですね、夜に伺ったんですよ、うん、そうするとですね、この方たちの全くもって違う観点があるんですけど、うん、もうとある接点に気づいてですね、それ2時間私話聞いてた中で気づくことたくさんあったんですよ。いや、よかったね、はい、うん、その中でも一つぜひお伝えしたいなと思ったんですけども、実はこの坂田さんという方が、やっぱりチャンピオン、もう最初から世界チャンピオンになるって自分は決めてずっと練習をしてたんですね、うんうん、でも世界チャンピオンになるって今オリンピックでって言ってますけど、やっぱりオリンピック今逃したの4年後なんですよ。僕質問させていただいて、どうやってその世界チャンピオンになるっても決めたものの目標に対してモチベーションを保ってたんですかと。一番聞きたいよね。ですよね。それこそこの練習が終わったら水が一口飲めるとか量的な目標をね、ご褒美をしてたり繰り返してたんですかっていうのを正直に聞かせてもらったんですよ。なんて答えたと思います？いや、想像できない。なんて言ってくれたの？あのですね、これが実は当たり前のことなんですけども、やっぱり大きな目標、世界チャンピオンになるっていう目標に対して、それに対して 中期な目標ですよね、うん、で中期の目標に対する小期の目標、小期の目標に対する今日一日何ができるか、たった一日これだけを頑張り続ける、こんなこと言ってたんですよ。すごい。でそこでですね、私そのさっきもう書いてきたんですけど、うん、言ってきた言葉ですごいなと思った言葉が、一日たった一つのこと、これをあのできるようにすることができれば1年後には365個の武器になる、こんなこと言ってたんですよ。これ私が言うとなかなか伝わらないかもしれないんですけど、やっぱり世界を取るために一歩一歩、もう2段3段の階段は登れないんだと、毎日自分ができることをひたすら地道に繰り返したからこそあのスポットライトに当たるんだよって言われて、僕すごい衝撃を受けたんですよ。これはやっぱりプロスポーツ選手であっても、やっぱり我々起業家であっても、それはサラリーマンであっても一緒なのかな。そこって一緒なんだよっていうことに気がつかないとね。そうなんですよ、ね、彼らが特別ではないってことだよね、はい、あのスポットライトを浴びるためにはもう試合前とかにはもう強烈な減量で、毎日10日前ぐらいで10日間で300キロとか400キロもうランニングするらしいんですよ。10日間で待って待って、マラソン選手より多いね。そうですね、絞り切ってる上にもうほぼフルマラソンに近い感じですね、毎日走ってる。そういうことも地道な努力重ねたことがあるから毎日、あのチャンピオンになることができたの。素晴らしい。だからあの自分でもそう考えるとね、なんかできるのかもしれないなって思ったりもする。そうですね、うん、今一歩全力でいける。でもこれを継続するのが実は難しいんです。そうだね。ぜひですね、ちょっと私、うん、ラブコールをして、うん、私のね、あのいつも出せていただいている、うん、こんなところに来ていただいて、うん、もうぜひ本人に語ってほしいと。いいね、強烈にラブコールをしようかなと思ってるんですけど、ぜひお願いします。楽しみにしてます。そうですね、うん、やっぱりでもう本当最初世界にチャレンジした時、実は2ラウンドで顎の骨が折れちゃったじゃないですか、うん、ロボットのようなあのコントのロボットのようなタタタタタタタっていう状態、レントゲンが本当に大変で、それでももう12ラウンド全部戦すごい精神力ね。もう試合中にも挫折もしたらしいんですよ。もう無理かもしれない、うん、でも無理かもしれないって思ったらこれが最後だからもうやりきれる、
っていう、やっぱりその思考転換、目的に対して達成する思考転換っていうのが、今のもちろんね、これはサラリーマンであっても企業家であっても我々も変わらない、見習わなきゃいけない。気づかされるね、はい、まだまだだね、まだまだです。ぜひご本人からもお話聞きたいですねそうですね、ぜひ連れてこれるようにです、ね、はい、楽しみにしておりますのでね、と思って、ね、まあ、私とですね、はい、付き合っていただくと余計な話かもしれないですけどこういう話も出てきますよ。いや大事だよ、ね、マインドセット大事です本当に、ね、もうそこ得意分野なんで、はい、福島君の、はい、ぜひご要命をお願いしたいと思います。こんなライフプラン、ファイナンシャルプランなんかいてもいいじゃないですか。そうですね。福島新聞でございました、はい。ありがとうございます。はい、今日弁当登場しませんでしたけどね。そうですね。折り返りに思いますよ。はい、よろしくお願いします。はい、ありがとうございました。